準決勝始まる。すんな、遠隔で戦おうぜ。準決勝ともなるとすごい迫力だわ。二人ともさすがですね。すさまじい気だ。この戦いは見ものだわ。二人の戦いを見ているともっと俺も強い人たちと戦ってみたかったです。3回戦でトランクスのいい戦いをしてたけど、あともう少しのところで負けちゃったもんね。それは言わないでください。俺ももっと修行しないとな。これを機にもっと頑張っていきましょう。さーて、じっくり試合を観戦するわよ。期待してるからね、二人とも。楽しくなりそうだな。うめえよ。いいじゃねえか。俺はもう負けてらんねえ。うわ、悟空くんも変身したわね。本気モードになってきたのかしら。悟空さんも自分の力をぶつけることができるのが嬉しいんじゃないでしょうか。おめえの気はなかなかのもんだな。楽しくなりそうだな。俺も負けられねえ。悟空くんのテンションが上がっていくのがわかるわ。悟空さんはどこまで力を見せてくれるんでしょう。この試合の結果が決まります。次々変身していくわね。悟空くんの本気を感じるわ。悟空さんを見ているとこの戦いを本当に楽しんでいるようですね。まだ終わってねえ。ちょっとやべえかもな。さすがに強えな。今度オラだってまだまだやれるぞ。太陽拳。ああ、おめえ本当に強いんだな。どちらも譲らない熱い戦いだったわ。次は決勝戦ね。誰が対戦相手になるのか楽しみね。少しはマシな動きができるようだな。教えがいがありそうだ。